さあ、僕のレンジローバースポーツと同じレンジローバースポーツなんだけど、こっちは新型で、なんとガソリンエンジンの直六ストレート6のエンジンが乗ってますね。だからもうメルセデス BM ジャガー、もう直六バヤリですね。で、実はジャガーランドローバーはディーゼルの直六も作ってるので、まあディフェンダーに新しくディーゼル直六が乗りますが、このレンジローバースポーツにはガソリンの直六ですね。もうやっぱりね、電気もちょっといいなと思う瞬間あるけど、やっぱりエンジンだね。で、こう回してった時に、今2000回転ぐらいだけど、うわ気持ちいいなーっていう加速、何この粘っこいのと。もうね、昔のジャガーの XJ の、あ、猿、ほらここにも食べ物がないんだね、かわいそうに。まあ、ちょっと直六のエンジンが途中で終わってしまいましたけど、続きます。なんだろう、ディフェンダーはやっぱりこう道を選ばない、こう骨太の、まあクロスカントリーの究極のね、王様って感じなんだけど、このレンジローバーは SUV なんだけど、やっぱり高級車だよねっていうようなね、乗り味ですよね。だからこの辺の作り分けがめちゃくちゃうまいな。まあ、それでもう一つは、そのスポーツカーの世界行けばジャガーがいるし、ジャガーランドローバーっていうのは本当に DNA 的にはスポーツカーと高級車と、もうクロスカントリーっていう、もうこの3つのね、なんか自動車の贅沢な機能を持ってますよね。ほら、このエンジンの吹き上がり方、もう振動がね、ストレート6はクランクに発生する二次振動がないから、ものすごく滑らかで、ものすごく静か。もうこれだったら本当に、なんで EV 行っちゃうのっていうような感じですよね。こんだけいいエンジンがあって、イギリスが2030年エンジンやめる、本当かよって感じ。なんかそれにはね、ちょっと裏があるんじゃないかなと思うんだけどね。もう車好きのイギリス人がこんなにいいエンジンをね、捨てるわけないよね。だから今そう言わざるを得ないようなヨーロッパの、まあ、CO2 カフェ、あるいは SDGs の流れがプレッシャーになってるのかもわからないですね。